こんなね、ニュースが入ってきたんだけど、かつ多様性を重視したロンドンの招き人形がこちら。へえ。ごめんなさい、なんかちょっとおエロいなんかちょっとエロスを感じるのはなんでかしら。あ、ハワイとかでも、あー、すごい。ええね。ごめんなさいね、ぼっちり好きだからさ。いいね。世界中で流行ってるらしいわよ。あ、アメリカでもなんかこういうマネキンがあるのね。へぇ。あ、なんか変な広告出したところも、なんかこういうマネキン使ってるみたいよ。あ、これすごくええやない。だって実際ね、車椅子の方とかのね、私がウェディングドレス着たらどうなんだろうっていうのもわかるじゃない。めっちゃ素敵やん。いやでもね、なんかぽっちゃりしたマネキンがエロくてすごくいいわね。でもおばちゃんがさ、小学生とかだったら、確実に触って、いや、おばちゃんそんな危ない人じゃないですよ。あの手とかね、すごくなんか素敵な手だわって。本当ですよ。おばちゃんは、なんかやばい人じゃないですよ。あ、ノードストロームの旗艦店がオープン初日であること知って、ニューヨーク滞在時最初日に行ってきた。あ、トイレ、これ面白いね。ええー。あ、こういうトイレもあんのね。あ、マーク面白いね。そういえばちょっと話は変わるんだけど。ふとさ、今マークパンサーって何やってんだろうって調べてみたのね。ごめんなさいね、グローブの、ただなんか独り言つぶやいてる人なんだけど。なんか、拠点をね、兵庫県に移したんだって。で、バラエティ番組、情報番組、ラジオ番組に多数出演した。あ、声いいからいいね、ラジオ番組とか。ちょっと聞いてみた。ユニバーサルジャパンなどのイベント DJ でプレイしたりしてんだって。それとね、大阪学術大学芸術学部演奏学科の客員教授やってんの。で、2020年から一般社団法人ミス日本酒、ミスター酒スペシャルアンバサダーを務めてんの。で、鎌倉の、木林座で、なんか初級サーファス、サーファーで、波情報の動画を配信してんだって。なんか、マークが一番幸せになったんじゃね？なんか、グローブでさ、一人ごと、つぶやいてる時よりも、こっちの方がなんか幸せなんじゃないっていうような、ね、この笑顔いいね。よかったじゃん、マーク。以上、マークジャハでした。続いてはね、ちょっとニュースというのをおばちゃんがね、今そういう風に言うんだっていう驚いたね、記事なんですけども。本当に心に響くデザインの服ばかり買うと、丸々になる。共感達成で 6.5 万、いいね。うわー、服買うときに本当に心に響くデザインのやつだけ買うって決めたら、主張の激しい主役級のやつばかりになって、全然コーディネートできねえ。欲望のままにご飯を作ったら、グリーンカレーとメキシカンピラフと、の花と、梅ジャムが出た、できたみたいになってる。何こういう服着てる、攻めまくってる子いるじゃない。こういう服って、心に響くデザインっていうの。初めて知った。いやでもね、すごく表現がいいと思う。本当に心に響いちゃったんでしょ、たまに見るけどさ、心に響くっていう、そういう風に表現するのね。かしこまりです。今、ヨーロッパではね、この動きがすごくね、増えてて、これが、おばちゃんもう世界中に広まればいいかなと思うニュースです。レジ打ちの仕事って座りながらやったらダメなの。大変な反応。
でね、ヨーロッパとかあと海外でも座りながらレジを導入してる人たちがね、アメリカのレジ打ちの仕事はなんで立ってやってるのっていう疑問を持ってる人たちが増え出したんだって。なんか70歳以上の人でもずっと立ちっぱなしでレジやるのはね、足腰とかもダメになっちゃうじゃない。だから座った方がよくねっていう風にね、ヨーロッパではね、いろいろこのね、動きが導入されてんのよ。これすごくいい動きだと思う。だっておばちゃんのさ、友達とかでもさ、スーパーレジ打ちやってるやついるけど、長時間経ってても、膝とかさ、あと、かかとがダメになっちゃってるもん。もう超肉体労働だから、スーパーのレジ打ちほんときついのよ。やってる人を見てるとさ、いやあ、これ何時間も経ってんのはかわいそうかなと思うけど、これはいい動きだと思う。でもね、残念ながら日本の場合さ、土地高いじゃん。だから、スーパーは、まあ、海外よりも小さいでしょ。だから椅子、お尻ちょこっとかけれる、なんかそういうやつとか、なんか開発してもらえればね、座りながらでも開けてっていうね、流れがすごくおばちゃん、なってほしいかなと思う。で実際さ、おばちゃん警備の仕事とか昔やってたことあるからさ、今もちょこっとやったりしてるけど、長時間経ってて言うときついよ。しかもよ、片車線さ、まあ、工事しててさ、車さ、通れなかったら、反対車線をさ、すいません、ちょっと、向こう側から車来るまで止めてていただけないでしょうかって、ブーブーさ、吹かしてくれる人にさ、頭下げながらさ、待ってもらうじゃん。それでもさ、ブワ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 ってさ、吹かしてくれるのは、頭おかしいです。おいなよ。で、横に座ってるさ、お姉ちゃんとかも、なんかいかにもビッチみたいな。まだみたいな。銀座でなんかもうブーブー吹かしてたあの若造、ほんとたば、いや、話戻ってきますよ。導入されればいいと思います。ごめんなさい。それでは最後のニュースです。今ちょっとね、YouTube が厳しいということで、あまり深くはね、ちょっと話せないニュースなんですけど、多分これ引っかかると思う。韓国のね、イ・ジョミン大統領候補のね、弁護士費用を肩代わりしたという疑惑をね、告発した人物がね、11日お亡くなりになりました。いろいろね、ジミョン大統領の、まあ、疑惑をね、知るキーマン、これで3人目が1ヶ月間の間にお亡くなりになったという。それ以外でもね、この人の周りでちょっといろいろあって、なんか行方、っていうか行方がわかんなくなった。怖っ！もう韓国中で、やったやろって、すごく広まってんのよ。でさ、1ヶ月間の間、もし、まあ疑惑ですよ。疑惑なんですけども、1ヶ月間の間にそういう風なことしてしまうとさ、疑われると思っちゃうよ。誰でもわかると思うよ。それで押してしまうってことは、力で押してしまうってタイプはやばいよ。これが事実だからね。次なったらえらいことになるよ。もし事実ならね、いやもうちょっともう言えません。いやこれは怖いわ。私を物にしたいならもっとつびびとくる相談をよこしてみなさいよ。男ならそれぐらいできなくてどうするの。そんなんじゃファンコは乾いたままよ。全然乾いたままなんだからね。東京シリクラブでは皆様のご相談をお待ちしております。ところでよくある相談が来るんだけど、数字の4にねという書き込みがあるのね。あれってどういう意味かしら。